パサパサの鶏胸肉もひと手間でジューシーに。脂質が少ない分やっぱりパサパサします。パサパサ感がなくなってしっとりする魔法をかけます。それはある調味料をつけるんだけど、良純さんは知ってるかな。これがじゃあレモン、砂糖ですね。砂糖、はい、柔らかくするために少し使っております。砂糖が肉のタンパク質と水分を結びつけることにより、しっとりとジューシーに仕上がるのだとか。